沖縄の食べ物第4弾ゴーヤチャンプルー今日は寒いですね。その寒さのせいで今日は咳がひどくてちょっときついです。ということでゴーヤチャンプルーを食べて元気を取り戻したいと思います。ではでは早速作っていこうかなと思います。材料は、なんだこれ、ニューコンミート、本当はスパムとかランチョンミートが良かったんですが、いつも行きつけのスーパーに売っていなかったので、今日はニューコンミートでするようと思います。水切りをした豆腐、あと、種を取ってスライスしたゴーヤを、アルカリ温水に2時間ぐらいつけたもの、それが卵2個で、味付けはなんだこれ、ガラスープと醤油でしたいと思います。じゃあ早速、まずはニューコンミートを切っていこうかな。一旦こっちにちょっとこうやって置いといて、まず入れていかなあかんな、これを。じゃあ早速切っていこうかなと思います。材をここに置いて、ちょっとお餅を、あ、ちょっと待って、まずこのニューコンミートを開けなければ、開けなあかんな、まずはじゃあ、で開け方が、あ、ここかよし、来た。では開けていこう、開けていきたいと思います。あ、やべ、しまった、ミスったまたはまってへんやんな。これでいいのか、意外と硬いな。入った、あれ、はい、焼きましたが、ちょっとこれが取れへん、ちょっと待って、よし、もう1本、これでやば、減ってこへんよ、これ、ちょっと待って、これ、あの、ナイフから中で出した方がいいかな。出てきません。あ、出てきた、はい、出てきました。で、ちょっと後でシートして、そこに映っとるか、ランチョンミートを、では切っていきたいと思います。ランチョンミートちゃうか、今日のは
猫みと、やね。まあ、溜めてる時にばらけてしまうんで、あんまり細かく切らんでもいいかな。その大きめに切った方がいいかな。ちょっと大きめに切りましょう、これは。食べるときにバラバラになってしまうから、そんなもんでいいかな。はい。まな板と包丁を一旦洗います。カメラのちょっと嫌なのでちょっとこちらに移動させてね。じゃあ洗います。ちょっとお待ちを。は使わなくていいのでやっちゃいましょう。そうただ放置しておくと危ないですからね。炒めるときに手で崩せばいいでしょう。よし。ではでは次に小屋の水を切ります。よし。だってそうよ。いつも言っとるやな。よし。で次に卵を溶き卵を用意します。でちょっと待ってや。ここでいけるかな。でいけるか。溶き卵を。ちょっと突っ走っていいか。はい、では。卵2個を使おうかな、今日は。はい、使う箸でいいかな。なんで使うのは。よし。溶き卵、溶き卵を。ちょっと、カメラで、ちょっと、これかな。溶き卵を。